って遊んでるとこ映してんねんから。しおちゃんちょっともうドアップです。はい、どうぞ。しおちゃんが映ってるだけやから見やんでいいって。もしもーし、もしもーし、もしもーし、はい、もしもーし、もしもーし、しょうちゃんですか？もしもーし、あ、そんなんせえへんの。ポン。えいえいえい、静かにして。いくつシートもあっても足りません。おうちゃん。で社長さんですか？忙しいな。3時間までだから元気やな、しょうちゃん。ああ、それはちょっとな。止まりました。どうやって上がってくるんですか？どうやって登んの？自分で降りたんやろ？